ていこうかなって思います。正直悩みますね。まあ狙うのは確率アップ今してるんで、やっぱここら辺の名所、この髪の毛とかもいいけど、やってきたナース確率アップなんで100。来い。はい。確定室ならず。でも確率アップ神ですね、やっぱり。やば。1個目で目引く ?2 回目。確定室ならず。白。ヌードか。またね、もう1個目狙っていきたいと思います。目か。あれ、アクション。狙っていきます。よいしょ。確定室ならず。目2個来ました。よし。今日神ってますね。とりあえず目2つゲットできたので嬉しい限りです。これでガチャを終わりにしたいと思います。じゃあ早速着替えていきましょう。1つ目の目を使ったコーデはこちらです。結構いいと思いません？隣にいるこのね、マスコットキャラみたいな方が可愛いと思うんだけど、結構いいです。そしたらもう1個の目使っていきます。2つ目のコーデはこちらです。もういい感じですね、超。この服は全然違うんだけど、ね、やっぱりこの服に一番合ってる気がします。ではね、これで終わりにしますので、チャンネル登録、高評価、コメントよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。